14番、山崎直樹議員。ただいま議長のお許しをいただきましたので、私は2点について質問をさせていただきます。最初にサイバーセキュリティ対策についての質問をします。日進月歩で高度化、巧妙化が進む企業へのサイバー攻撃が多発をしています。大企業がセキュリティ対策を進める一方、資金や人手に余裕のない中小企業では対策への遅れが目立っています。しかし、サプライチェーンの弱点になっている中小企業を攻撃し、全体に被害を及ぼす事例も増えており、国や産業界は連携して中小企業への支援に乗り出し始めました。経済産業省が主導するサイバーセキュリティお助け隊サービスの普及や利用を進める必要があります。サイバーセキュリティお助け隊サービスは、経済産業省と情報セキュリティ対策の普及を進める情報処理推進機構 IPA、産業界によるサプライチェーンサイバーセキュリティコンソーシアム SC3 が連携して開発をしました。基準を満たすとして登録されたサービス提供者は12あり、4月1日現在ですが、大阪商工会議所もその一つであります。大阪商工会議所が提供を行っているのは、安価で簡便な商工会議所サイバーセキュリティお助け隊サービスです。商工会議所の会員であれば、月額6600円、非会員は月額8250円の費用で、見守り、お知らせ、相談、駆けつけ、保険などのパッケージ化されたサービスを受けることができます。また、設定は簡単で、複数の機能を統合した UTM という専用機器を外部につながる社内ネットワーク回線に取り付けるだけで、24時間、外部からの攻撃などの異常がないかを監視し、ウイルスをブロックするとともに、利用者にメールで連絡をしてもらいます。自社発のウイルスメールやメール送信や危険サイトへのアクセスも防いでくれるので、取引先からの信用を得ることが期待できます。困った時の対応も電話やメールでの相談ができ、緊急時には地域の IT 事業者らによるお助け実動隊が駆けつけて初動対応に当たってもらいます。これに要した費用は会員サーバー保険で保証する仕組みです。大阪府内で広告業を営む A 社は、今年1月からお助け隊サービスを利用しています。過去に取引先の担当者になりすました怪しいメールが届き、パソコンが使えなくなったのをきっかけに導入をしたとのことです。知らないうちにウイルスを取引先に送り、迷惑をかけるのが一番怖い。思ったよりも費用が安いので助かると社長は話しておられます。また、製造卸業の B 社は、アラート、警告通知が来るので、防御を行っていることを実感できる。導入後は安心して本業に専念できると述べられています。大阪商業会議所経営情報センターの野田課長は、サイバーセキュリティ対策は今や中小企業にとって重要な経営課題、他人事と思わず費用ではなく投資として捉えて対策を始めてもらいたい、取引先にもアピールできると利用を呼びかけています。経済産業省は中小企業のサイバーセキュリティ対策の推進を目的に、 IT 導入補助金のオプションとしてお助け隊サービスの利用料に助成をしているほか、お助け隊サービスの利用単独でも申請できるセキュリティ対策推進枠の新設をしています。2020年2月、国内大手自動車メーカーの取引先である部品メーカーのサーバーがサイバー攻撃を受けたことにより、自動車メーカーは国内の全工場稼働一時停止を余儀なくされました。その結果、約1万3000台の生産に遅れが生じました。その後の調査で、部品メーカーが使用していたリモート接続機器のセキュリティに脆弱性があったことが原因で、不
不正アクセスを受けたことが判明しました。このような企業や団体を標的としたサイバー攻撃は、規模や業種を問わず日常的に起きています。被害に遭ってから慌てても後の祭りです。すぐにでも対策を講じる必要があります。先ほど紹介しました IPA が今年3月に公表した情報セキュリティ重大脅威2022によれば、1位、ランサムウェアによる被害、2位、標準的攻撃による機密情報の窃取に続き、前年は4位だったサプライチェーンの弱点を悪用した攻撃が3位になっています。村山市の中小企業においても、サイバー攻撃を受ける場面があっても不思議ではありません。緊急な対策を必要があると考えます。村山市の中小企業を守るためにも、十分なアナウンスと導入の推進を行ってもらいたいと考えますが、都市経済経済部理事の見解を伺います。都市経済部理事。それでは山崎議員ご質問の1項目目、サイバーセキュリティ対策についてお答えを申し上げます。昨今のデジタル化や IT 技術の著しい進化に伴いまして、サイバー攻撃も高度化、巧妙化しておりまして、業種や事業規模を問わず、中小企業においてもサイバー攻撃の脅威にさらされているものの、議員仰せのとおり、中小企業は大企業と比べまして、経営基盤が脆弱であり、情報セキュリティ対策に経営資源を割り当てがたく、対策に遅れが生じているものと認識をしております。国の IT 国家戦略を支えるために設立をされました情報処理推進機構が、本年の3月に公開いたしました2021年度中小企業における情報セキュリティ対策の実態調査報告書によりますと、直近の3年間において情報セキュリティ対策投資を行っていない中小企業は3割を超え、さらにセキュリティ対策を行わなかった理由として必要性を感じていないの割合が最も多く、4割を超えた回答でございまして、市内中小企業においても同様の状況にあると考えております。そうしたことから、市内の中小企業へのサイバーセキュリティ対策の推進については、まずは事業者の情報セキュリティ意識の向上が肝要であると考えます。今年度は森山商工会議所が10月にネット販売とセキュリティ対策についての IT 対策セミナーの開催を予定されておりまして、また IT 導入補助金や議員ご案内のサイバーセキュリティお助け隊サービス等の国や県の支援制度についても、森山商工会議所、近畿経済産業局および滋賀県産業支援プラザとの連携による市内事業者向けの補助金制度の説明会の開催や、商工業活性化推進によります企業訪問において周知を実施しているところでございます。また本市は本年7月に自治体、鉄道、電力等のインフラ事業者で組織いたします滋賀県サイバーテロ対策協議会に参画したところでございまして、今後庁内の関係部署と連携する中、新たに滋賀県警サイバー犯罪対策課との連携したセミナーの開催や、市広報、商工会議所処方など事業者の情報セキュリティ意識の向上に向けまして、効果的な啓発手法を研究してまいります。さらにサイバーセキュリティ対策の導入の推進につきましても、今年度創設をいたしました中小企業等デジタル化促進補助金の拡充や、国の IT 導入補助金等の上乗せ支援等を検討いたします中、市独自支援策を適宜適切に実施し、町の DX の推進といたしまして、誰一人残さない人に優しいデジタル化の実現に取り組んでまいりたいと考えております。以上、ご答弁とさせていただきます。14番山崎直樹議員、よろしいですか。14番山崎直樹議員。はい、答弁ありがとうございました。
私実はコンピューターの方の仕事をしてましたんで、いろんな場面で被害に遭ったお客さんとの対策と今までしてきた記憶があります。で昔はメールがなんか来てその添付ファイル開いたら機械動かなかったとかですね、そういった話とか、まあ、いろんな形での対応をしてきました。で最近はですね、そんな単純なレベルじゃなくて対策以前にこう入ってしまって機械動かなくなってしまうというか、例えば病院なんかのカルテがですね、見れなくなってしまって全然業務ができないよとか、この中小企業向けの、なんていう対策の遅れはやっぱり攻撃の的になるんやなというふうに考えます。で今回紹介しましたね、大阪商工会議所 のシステムは森山市でも同じ値段、安い値段で商工会議所の会員だったら使えるよという話になってますので、もう一つは産業省の補助金ですね。で私ちょっと調べてみたんだけど2年間は半額で半額補助しますよっていうようなシステムとかがありますのでですね、こういったものを紹介すれば月額、まあ、6600円が3300円になるよっていうことがあるので、結構安価な形でのサポートお守りができるなというふうに考えます。でこういったこともまあ例えば中小企業の方たちはその申請の仕方がわからんとか、ね、何をどうしたらいいかわからないというところがあるので、ここら辺のところを細かく説明してあげてですね、推進に力を注いでもらうとどうかなと考えるんですけども、一つご意見お願いします。都市経済部理事。はい、以上。それでは山崎議員、再度のご質問でございます。まあ、今議員ご案内をいただきました大阪商工会議所によります商工会議所サイバーセキュリティお助け隊サービスでございます。こちらの方議員もご紹介いただきので私どもも勉強させていただく中で、この森山商工会議所の会員でございますと、今議員もご紹介いただきましたように、パッケージ化されたサービスを会員価格で、それも簡単に導入ができるということを確認してございます。まあ、市内中小企業のサイバーセキュリティ対策におきまして、まあ、非常に有用な手段であると存じてございます。まあ、そのような中で、ちょっと先ほどのご答弁でも申し上げたんですけども、まあ、対策に推進にあたって、やはりそのサイバーセキュリティに対する意識自体がまだ残念ながら進んでいない、そういう部分もございます。まあ、この意識向上が非常に重要ではないかと今私ども考えているところでございます。よりまして、まあ、商工会議所ともしっかり連携をさせていただく中で、今議員ご案内のお助けサービスとか、また国のその補助金の支援制度、こちらをしっかりと関係団体と連携する中、まあ、議員もおっしゃっていただきましたように、寄り添いながらしっかりご紹介、あるいは周知、あるいは手続きがなかなか分かりづらい場合はしっかりご支援をするという方向で、また消費者と連携して取り組んでまいりたいと存じ上げます。以上、最後のご答弁とさせていただきます。14番山崎直議員、どうぞ。はい、ありがとうございます。頑張って頑張ってやってください。お願いします。じゃあ次の質問に移ります。次に ICT 活用事業について質問をします。情報ネット社会において想定される出来事をロールプレイリングのような生徒が自分ごととして捉えることで学習内容が浸透しやすくなるなど、その効果が期待ができる教材ツールがあります。千葉県八街市では本年度から私立中学校全4校でインターネットを正しく利用する能力を身につける ICT 活用事業を展開しています。情報セキュリティの知識やSNS の使い方をゲーム形式で学べる新開発のアプリを使った試みを行っています。アプリでは SNS で写真を投稿するときに気をつけなければいけないことは何だろうといった質問に、タブレット端末の画面を見ながら一人一人の生徒が周りのクラスメートと相談しながら答えを考えます。
教室内は終始声が飛び交い、にぎやかに行われているとのことです。このゲーム形式のアプリ活用、ICT を活用した事業は、八街市が昨年度から私立小中学校に1人1台ずつ導入した学習用タブレット端末を活用して実施、教材には NTT 東日本が開発したアプリを使用しています。このアプリの特徴は、ゲームの中でインターネットを利用する際に遭遇しやすい状況が示されることで、生徒が自分ごととして唱えながら学習が進められます。情報セキュリティや個人情報に関する問題が計3問出題され、8つの選択肢の中から正しいと思う答えを3つ選び回答します。パスワードを誕生日のような他人に推測されやすい数字にしたり、SNS で間違った情報を発信したりすることと、どんな問題が発生するかなど、ネットを利用する際に注意すべき点を学習し、ネットのリスクや正しい情報の扱い方も理解してもらうとしています。生徒からは、楽しく学ぶことができた、分かりやすかった、またやってみたいといった声が寄せられています。小中学生がスマートフォンなどを通して日常的にネットを使うようになり、市教育委員会は、トラブルに巻き込まれるための情報セキュリティに対する子どもの意識向上を重視、NTT 東日本と連携し、同社が新たに開発したアプリで事業を実施することとなったとのことです。市教育委員会の加藤教育長は、授業で学んだことを生かして、親や友人に使い方を伝えるようになってほしい。アプリは学習ツールとして使い、今後は小学校でも導入できるよう検討していると見通しを示しています。森山市でも子どもたちがインターネットを正しく利用する能力を身につけるための方法として、アプリを使った方法も有効だと考えますが、教育長の見解を伺います。教育長。それでは、ICT 活用事業として、森山市でも子どもたちがインターネットを正しく利用する能力を身につけるための情報モラル育成アプリの有効性についてお答えをいたします。ICT 機器に関しましては、令和2年12月末に1人1台タブレット端末が市内13小中学校の児童生徒に配備され、誰もがインターネットへと容易につながることができるようになりました。そのため、子どもたちがインターネットを正しく利用する力を育成することは重要な課題であります。詐欺や恐喝などのネット犯罪に巻き込まれるだけでなく、使い方を間違えると、たとえ未成年であっても、名誉毀損や著作権法違反など、犯罪加害者となり、社会的制裁を受ける場合もございます。義務教育9年間で情報モラルをしっかり身につけさせることによって、学校にはネット社会を正しく生き抜く児童生徒を育てていく責務があると考えております。ご質問の中で挙げていただいた情報モラル育成アプリの活用は、有効な手立ての一つとなり得るのではないかと考えます。本市では義務教育9年間で情報モラルについて段階的に身につけさせているところでございます。低学年のうちから積極的に情報機器に触れる実体験を通して、その効果的な使い方を学ばさせています。次の段階として、ある程度活用できるようになった中学年から、少しずつ情報モラルについて考えさせていくことで、より現実的にインターネットの危険性や個人情報の重要性について、実感を伴った学びへとつなげております。小学校高学年から中学校では、ICT リテラシーの育成に関するテキストを各校に配布し、正しい判断のもとに責任を持って活用できるよう指導しているところでございます。また、文部科学省が提供している情報化社会の新たな問題を考えるための教材という動画教材につきましても適宜活用しております。さらに、警察から紹介していただいた情報モラルに関する啓発動画の視聴、民間企業による
SNS の正しい使い方講座の受講など、各校の実情に合わせて取り組んでいるところでございます。いずれにしましても、正しい情報モラルに基づいて、インターネットや情報機器を使いこなすには、継続的にさまざまな方法で啓発していく必要があることから、情報モラル育成アプリの効果等についても調査研究してまいります。以上、答弁といたします。14番、山崎直樹議員、よろしいですか。14番、山崎直樹議員。はい、ありがとうございます。ぜひ、一生懸命頑張ってください。ありがとうございました。